ベルベジンの原です。本日もオンラインストアにアップされる商品をご紹介いたします。ご購入はオンラインストアのみとなっております。ご了承ください。お問い合わせの方もベルベジンウェブスターの方によろしくお願いいたします。これから紹介する商品は1月の3日夜の21時にアップされる商品になります。よろしくお願いします。詳しくは下の概要欄の方に貼ってますので、そちらの方をチェックしてみてください。まず T シャツからいきます。こちらが、タグはこちらですね。チャンピオンのランタグ、サイズ表記42になってます。赤ボディでグレーのラバーと切り返しが入ってて、で袖が切られてるタイプですね。でところどころ汚れとかはあるんですけど、あとリペアもちょっとあったりするんですが、まあ、まだまだ着れる状態ではあります。でなんかサイズが42っていうので結構大きめですね。僕でも普通に着れるそうなぐらいのサイズ感です。こちらの方でお値段12,800円に消費されてます。続いてこちらチャンピオンのフットボールティーですね。トリコの XL 表記、100% コットンの方ですね。で白ボディに、赤の染み込みで NIU って入ってますね。こちらの方にもタグついてて XL になってますね。少しペンキ汚れとかは多少あるんですが、まあ、決して状態として悪くはないかなと思います。で XL でこの辺の XL 大きいですね。僕もちょっと大きめに着れるサイズ感になってます。こちらの方でお値段9,800円に消費されてます。続いてシャツですね。こちらペンドルトンの、サイズ表記 S 表記になってます。この配色いいですね。使いやすいと思います。まあ、ウールの状態も決して悪くないです。また S 表記っていうところでちょっと僕には少し小さいですね。ただ全然この辺着れるサイズの方多いと思うので需要は多いところだと思います。こちらの方でお値段が7,800円に消費されてます。続いてもう一つのペンドルトンですね。こちらはサイズ表記 M 表記になってます。まあ、さっきとはちょっと違った配色ですが、こちらもなんかアメカジっぽくていいかなと思います。こちらの方はもうすごい程度いいですね。ウールの状態もまだまだ張りがある状態になってます。で M 表記で僕がちょっと、まあ、ジャストっていう感じでピタッと切れるぐらいのサイズ感ですね。こちらの方も、こちらの方もお値段6,800円に消費されてます。続いてこちら僕結構好きですね。タグがラルフローレンで最終的 M 表記になってます。でヘビーネルにそのフードが取り付けられているものですね。まあ、紐とかも残ってていいかなと思います。で肩にもワッペンが入ってますね。こちら状態めちゃめちゃいいです。ヘビーネルの感じもすごい、生地分厚くて、で裏サーマルですね、いいと思います。サイズ表記 M 表記で僕が気持ち大きく切れるぐらいですね。こちらの方が、お値段が7,800円に消費されてます。続いてファイブラザーのネルシャツですね。サイズ表記トールマンの L のトールマンになってます。で青黒のブロックチェック、人気高いですね。でこちら状態めちゃめちゃいいです。本当に生地も全然まだまだ分厚いですね。で L のトールマンなんで着丈は少し長いですが、まあ、全然この辺着れる方多いと思います。こちらの方でお値段が6,800円に消費されてます。続いてこちら古いタグですね。ビッグマックの最速 XL になってます。ライトオンスのネルシャツなんですが、まあ、プリントネルとかで使われている生地ですね。で赤の単色のボディになってます。でこちらマッチはついてないタイプなんですが、ちょっと小穴少しありますね。あとちょっとこのペンキの飛んでるのはちょっとありますが、まあ、全然まだまだ着れる状態だと思います。でここの辺の XL やっぱなかなか大きいサイズですね。僕も結構がっつりいけるサイズですね。こちらのお値段が6,800円に消費されてます。続いてリバースイブですね。こちらタグが刺繍タグの L 表記になってます。ちょっとあの首周りで、ね、少し擦れてる部分とかあるんですが、まあ、特に、問題になるようなダメージはないですね。全体としては綺麗な状態だと思います。でリバースの L なので僕がちょうどいいサイズ感ですね。まあ、グレー無地、まあ、持ってて間違いないと思います。
こちらの方でお値段が9800円に商品されてます。続いてもう1枚目付きのタイプですね。タグが刺繍の L 表記になってます。こちらちょっと退色してるんですが黒ですね、うん、で程度もかなりいいです。でこちら L 表記で僕が先ほどと同様ですね、ちょうどいいサイズ感に切れます。これこそ持ってて間違いないですね。こちらお値段が12,800円に商品になってます。続いてこちらもいいですね。タグがトリコの L 表記、ケアタグの方がついてるタイプですね。白の、目つきでもうパーカーです。無地のパーカー、めちゃくちゃいいですね。程度もかなりいいです、うん、特に目立つダメージ一切ないですね。でこちらも L 表記なので僕がちょうどいいサイズ感ですね。まあ売れると思います。こちらでお値段が15,800円に商品されてます。パーカーほんと出ないです。続いてリバースユーのプリントですね。こちらタグが刺繍タグの L 表記になってます。でグレーボディにネイビーの染み込みですね。染み込み2段、めちゃくちゃいいですね。こちらも程度決して悪くないですね。ダメージ特にないです。で L 表記でこちらもさっきと同様ですね、僕がちょうどいいサイズ感です。こちらのお値段が15,800円に商品されてます。続いてもクルーのプリントですね。こちら、タグが刺繍の XL 表記になってます。でこちらもグレーボディにネイビーの染み込み2段、いいですね。こちらも程度かなりいいですね。特にダメージとかはないんですが、ちょっと薄くですね、こちら汚れだけ1箇所残ってます。でこちら XL でさっきよりちょっと大きめに切れるぐらいのサイズ感ですね。こちらの方もお値段15,800円に商品になってます。続いてここからパーカーですね。パーカー3連発めちゃくちゃいいですね。タグがこちらは刺繍タグの XL 表記になってます。でグレーボディにラバーの3段プリント入ってますね。程度としてはこちらちょっとハト目が少し1個潰れちゃってますね。まあ、ただ着用に問題はそんなないかなと思います。他気になるダメージは特に見られないですね。でこちら XL 表記で、まあ、需要多いサイズ感ですね、うん、僕ちょっと気持ち大きめです。こちらの方でお値段が12,800円に商品されてます。続いてパーカー、こちらもですね、タグがトリコの L 表記になってます。ちょっとずれてタグついてますね。でハトメが古いですね。単色と同じハトメ使ってます。なのでちょっとフードが小さいですね、単色と同様で。でラバーのコーネルアーチで入ってますね。こちらた、全体的に程度としては少し擦れてるところとか多少その全体としてその使用感ちょっとあるんですが、まあ、まだまだ着れる状態だと思います。こちらで L 表記、僕がちょうどいいサイズ感ですね。めちゃめちゃいいと思います。こちらお値段が15,800円に商品されてます。続いてもパーカーですね。タグが刺繍タグの XXL になってます。でグレーボディでこちら黒のラバープリント、いいひび割れですね。2段入ってますね。ちょっとこのポケットの付け根とか少しダメージあったりとか、このフードの入り口少しちょっと、映像でちょっと伝わりづらいかもしれないですけど、ちょっとの汚れが残ったりとかするんですが、まあ、全然まだまだ着れますね。でこちら XXL、 さすがにちょっと大きいサイズ感にはなります。この辺もやっぱパーカーはもうほんと持ってていいと思いますね。こちらの方でお値段15,800円に商品されてます。続いてヴィンテージスウェットですね。こちらタグはついてない状態なんですが、白ボディで、フロッキーですね。フロッキーで、はい、いいプリント入ってます。でこちらも程度としては特にダメージなく、汚れもそんな目立ったのないですね。でサイズ表記あったとしたら L 表記ですかね。 L がちょっと縮んでるぐらいのサイズ感です。僕が着た後ジャストで着れるぐらいのサイズ感ですね。こちらの方でお値段9,800円に商品されてます。続いてめちゃくちゃいいスウェットですね。こちらもう前部ガゼットついてるの分かるんですが、こちら両部位です、うん、めちゃくちゃいいですね。タグはちょっと欠損しててこのリブの方とかにもついてない状態なんですが、
でグレーボディで少し汚れちょっと残ってますね。また気になるダメージというのは特に見られないです、うん、サイズ表記あったとしたら M ぐらいですかね。だちょっと縮んでるぐらいのサイズ感です。僕だとさすがにちょっと小さいんですが、この女性とか着てもめちゃめちゃいいと思います。こちらの方でお値段が 39,800円に消費されてます。続いてパタゴニアフリース1枚いきますね。こちらタグが三角タグの方で古い方ですね。でサイズ表記こちら L になってます。でシェルドシンチラのこの色珍しいですよね。なんか女性が着ても可愛いなと思いますし、なんか男の人着ててもなんかあ珍しいなってなっちゃいますね。ちょっとペンキの汚れとか少し残っているんですが全然気にならないと思います。こちら L 表記で僕が気持ち大きめに着れるサイズ感です。こちらの方でお値段が 9,800 円に消費されてます。続いてジャケットの紹介ですね。こちらめちゃめちゃいいジャケットなんですよね。タグが、すいません、こちらブレントのタグついてます。三角タグの方でサイズ表記がこちら L 表記になってます。でジッパーがボータロン使われてますね。年代でいうと60年代ぐらいですかね。でこのボーダーが入ってる切り返しでめちゃくちゃいいですね。程度もいいんですがちょっと色移りとかしてる場所はあります。なんかこの袖にポケットがついてたりとかして結構なんか変わってる感じですよね。なんか本当古着通な方すごいお好きな感じだと思います。サイズ表記 L 表記で僕がちょうど着れるぐらいのサイズ感ですね。いい感じに着れるぐらいです。こちらの方でお値段が 15,800 円に消費されてます。続いては、まあ、もうパッと見で分かる方も多いと思います。こちらバウアーダウンのこちら最初期 L 表記ですね。スカイライナーですね。これに関しては、まあ、あんまり多くを話さなくてもいいのかなって思うぐらいの感じです。ちょっとリブとかが少し退色してる感じはあるんですが、まあ、これはこれでお好きな方多いと思いますね。最初期 L 表記でこれは結構作り大きいんで僕でもざっくり着れるサイズ感になってますね。こちらの方でお値段が 19,800 円に消費されてます。続いてこちら WRL のコートですね。タグがこちらの方についていて、でサイズ表記 XS になってますね。まあ、胸に WR って入ってますね。ステンシルも入っててかっこいいです。このデッキコートになりますね。背中にもステンシルがっつり入っていて、でサイズ表記 XS ですがこの辺は WR ちょっと作り大きいので僕でもまあちょっとなんか薄手っていう感じになっちゃいますけどかなりぴったり着れるサイズ感になってます。定価めちゃめちゃ高いと思いますね。これこちらの方でお値段が 29,800 円に消費されてます。続いてこちらボアジャケですね。タグがこちらの方ついていてサイズ表記44になってます。で色落ち自体はしちゃってるんですが特にダメージっていうダメージは見られなくて状態はいいと思います。サイズ計44なので僕でもちょっと大きめに着れるサイズ感になってますね。この辺需要多いところだと思います。こちらの方でお値段が 9,800 円に消費されてます。続いてこちらローバックスのデニムジャケットタグはこちらですね。で中はキルティングになってますね。こんな感じでキルティングになってます。でこちらスナップのボタンになっていてで四つポケですね、裏面はこんな感じになっていて、まあ、こちらも程度は決して悪くないです。袖口の方とかは多少擦れてる部分はあるんですが、まあ、全然まだまだ着れる状態ですね、まあ、サイズ表記があったとしたら40ぐらいですかね。僕がちょっとピタッとしますが着れるぐらいのサイズ感だと思います。こちらの方でお値段が 12,800 円に消費されてます。続いてミリタリーものですね。こちら US ネイビーの、ショールカラーヘチマですね。通称ボタンがちょっと変わっちゃってるっていうのと一番下のボタンがなくなっちゃってるっていうのがあるんですが、あとはプラスちょっとダメージが少しありますね。あと色味としては決して悪くないと思います、背中にもちょっとこういった感じで少しカスタムされてますね。あと襟元の方も少しダメージはあります。その分お値段に反映してるかなと思います。サイズ表記あったとしたら38ぐらいなんですかね。僕がちょっとジャストめでピタッと着れるぐらいのサイズ感です。
こちらの方でお値段29,800円に商品になっています。続いて US ネイビーのヘリンボーンのジャケットですね。こちらタグとかついてないんですが、このステンシルですね、サイズ表記がちょっと薄くなっちゃって36だと思います。で、襟のステッチダブルステッチでいいですね。で、胸の方にそのステンシル USN 入ってますね。こちらも洗いがかかってる状態ではあるんですが、特にダメージとかなくっていう状態です。まあ、ちょっと汚れが少しここの方に残ってたりっていうのはありますね。で、サイズ表記36で、僕が本当ぴったり着れるぐらいのサイズ感です。まあ、ただこの辺かなり人気あるところだと思いますね。こちらお値段が25,800円に商品されてます。続いては、レベル7のジャケットですね。こちらタグが中の方がついていて、こちらラージレギュラーのサイズ表記になってますね。で、こちら程度めちゃめちゃいいです。だからたまにデッドとかで出てくることはあるんですが、こちらユーズドではあります。ただめちゃくちゃ本当綺麗ですね。後ろとかも本当ピンピンな状態です。しかもラージレギュラーって僕多分一番いいサイズ感じゃないかなって思うんですよね。僕で結構大きめに着れるいいサイズ感だと思います。なんかリバースのパーカーとかダブルフェイスのパーカーとかスウェット、その上からもガンガン着れるサイズ感だと思うんで、かなり使えると思います。こちらお値段が19,800円に消費税になってます。続いてコーチバッグの紹介ですね。こちらが中の方にコーチの印字が入ってますね。で、中も綺麗な状態です。で、外の方もなんか多少の擦れぐらいはあるんですけど、そんななんか全然問題になるようなダメージは特にないですね。で、僕が持ってこれぐらいのサイズ感です。うん、使い勝手良さそうですね。こちらお値段が7,800円に商品になってます。もう一個ポーチバッグですね。こちらも中の方にコーチの印字入ってます。で、さっきのよりもこっちの方が結構綺麗な感じかなと思います。中もすごい綺麗ですね。で、こちら角とかも特に、まあ、多少のすれっていうぐらいですね。まあ、とってもついてて可愛いですね。で、こちら僕が持ってこれぐらいのサイズ感になります。こちらの方もお値段7,800円に商品になってます。続いてスニーカーのご紹介です。今日はニューバランス3点ですね。まずこちら990の方からいきます。サイズ表記がこちら中の方に、9ハーフの 2E ですね。結構ワイズあります。10でちょっとぴったりするぐらいの方でも履けるぐらいのサイズだと思います。で、状態としてはじゃあソールの方も特に、そんななんかめちゃめちゃすり減ってるわけではないです。こちらの方でお値段7,800円に商品になってます。続いて993ですね。こちら黒の方でサイズ表記が8ハーフの B ワイズになってます。で、こちら黒やっぱいいですよね。で、こちらも状態としてさっきのものよりまだいい方かなと思います。こちらの方でお値段7,800円に商品になってます。こちらラストの993ですね。こちらはサイズは 9D になってますね。で、まあオーソドックスな感じでかなり使いやすいと思います。このグレー、こちらも、まあ、結構厳選して買ってきてはいるので、そんななんかひどいダメージというのは特に見られないですね。こちらの方もお値段7,800円に商品になってます。続いてパンツ紹介します。こちら B のコードレパンツですね。こちらパッチもついていて、ピスネームもちゃんとしっかり入ってますね。で、ジッパーの方がこちら YKK になっていて、で、このパッと見でこの色も珍しいんですが、こちら程度がめちゃくちゃいいんですよ。ほんと数回洗われたぐらいだと思います。まあ、なので程度に関しても全く問題ないですね。実寸の方が、ウエスト32インチのレングス35インチになってます。レングスは結構長めではあるんですが、これだけ状態がいいので裾上げすることかなりおすすめですね。それで自分のちょうどいい長さ、丈に合わせてそれで履いていただければいいかなと思います。こちらの方でお値段が7,800円に商品されてます。続いてもう一本 B のパンツですね。ストライプですね。こちらが、パッチもついていて、こちら紙タグの方も残っています。50/50の方ですね。で、ピスネームも残っていて、まあ、年代でいうと80年代ぐらいですかね。
でジッパーこちら YKK ですね。これに関してもかなり程度いいですね、うん、ちょっと僕正直これマイサイズだったら欲しかったぐらいのものです。実寸のサイズは38インチのレングス33インチになってます。まあ、大きめのサイズではあるんですが、この辺なんか大きめに履くとか、なんか自分のサイズだって言われたらかなりおすすめです。僕はほんとこういうのすごい好きですね。こちらでお値段が7800円に消費されてます。続いてアメリカ製501ブラックですね。こちらパッチがこちらになっていて、ウエスト38インチのレングス32インチになってます。で、まあ、赤玉もしっかり残ってますし、もうちょっと見ていただいて分かるかもしれないですけど、毛羽立ちがすごいんですよこれ。まあ、ということはもうほんとめちゃめちゃ状態がいいってことですね。まあそれもあってもう特にダメージ一切ないです。またサイズがサイズというところで少し大きめっていうのはありますね。実寸で37インチのレングスは32インチになってます。まあ、ちょっと大きめですが、これだけの状態から履けるってなかなかないと思います。まあ、ちょっと大きめのサイズっていうこともあってお値段の方もかなりお買い得です。9800円に消費されてます。続いてヴィンテージの501ですね。こちら66前期になります。パッチの方がこちらになっていて、ウエスト32インチのレングスも32インチになってます。まあ、当然シングルステッチで、こちら赤タブはスモール E ですね。もう見ていただいて分かると思うんですけど、ブリーチがもうすごいです。もう言ったらそのおしゃれ上級者向けって言ったらあれですかね。ちょっとダメージとかはあるんで少しリペアしていただかないとっていうところはあるんですけど、これこそもう本当一本しかないようなものだと思いますね。同じもの多分作れないと思います。でちょっとダメージ見ていきたいんですけど、股は特に問題ないですね。多少擦れてるぐらいです。でレングスの方もこちらオリジナルのレングスですし、当然耳付きですね。なんかもうこの裾部分すごいですね。このブリーチの雰囲気めちゃめちゃいいと思います。実寸の方が、ウエストが30インチのレングス29インチになってます。僕が超かなりぴったりで履けるぐらいのサイズ感ですね、うん、すごいおすすめです。こちらお値段が49,800円に消費されてます。続いてはじゃあ501のビッグインになりますね。こちらパッチの方こちらになっていて、ウエスト32インチのレングス34表記になってます。まあ当然こちらもシングルステッチで、赤タブがビッグになってますね。こちらに関してはまた少しリペア入ってます。ただかなり小さいリペアであんまり目立たないと思いますね。で、こちら左膝の方ですね、ちょっと細かくリペア入ってます。こちらの方も少しちょっとこれからダメージが入ってきそうかなっていうところはあるんですが、レングスのオリジナルで、まあ、ちょっと裾の方ですね、こちらちょっと補強の意味を込めてリペアされている場所はあります。まあ、当然耳付きですね。後ろに関してもかなり雰囲気いいですね。いい色だと思います。こちら実寸のサイズの方が、ウエスト31インチのレングス32インチになってます。まあ、僕でちょっと気持ちレングスが長いんですが、この辺履ける方かなり多いと思います。雰囲気いいですね。こちらの方でお値段が39,800円に消費されてます。続いてこちら僕もかなり好きなんですが、こちらバウアーダウンのタグついてるんですよ。バウアーダウンのコートですね。こちら紙タグの方はちょっとサイズ表記読めない状態になってるんですが、サイズ表記でいうとだいたい40から42ぐらいだと思います。ちょっと大きめの作りですね。こちら中の方がこんな感じになってるんです。キルティングのライナーがついててめちゃめちゃいいと思います。まあ、袖まではちょっとついてないんですが、まあ、なんか程度もめちゃくちゃいいですね。特にダメージも汚れもなくて本当いい状態だと思います。でサイズ40から42ぐらいって言ったんですが、僕が気持ち大きめに着れるサイズ感ですね。うん、この辺普通にジャケットの上とかからでもかなり羽織れていいかなと思います。こちらお値段の29,800円に消費されてます。続いて70505ビッグイのブランケット付き、こちらパッチでサイズ44になってます。当然ビッグイで色もめちゃくちゃいいですよね。濃いところは濃くて、なんか落ちてるところは落ちてる、この濃淡がはっきりしていて、もう袖の雰囲気も抜群だと思います。めちゃくちゃいいですね。サイズ44っていうのもあって僕が大きめに着れて
本当いいですね、これは。まあ、ブランケット付きっていうのもあるので、実寸42ぐらいって思ってもらえれば、まあ、それでもかなり需要多いところだと思います。めちゃくちゃいいですね。襟元が多少擦れてるところありますが、全然まだまだいけると思います、うん、かなりですね。こちらお値段39,800円、2商品になってます。めちゃくちゃおすすめです。続いてカバーオールですね。こちらがタグがついてないんですが、こちらボタンの方でビッグマックになってます。でも襟もダブルのステッチになっていて、まあ、年代でいうと50年代ぐらいですかね多少その擦れてるところちょいちょいあるんですが、まあ、この辺はなんかデニムですし、雰囲気として見てもらえればかなりいいかなと思います。裏面特に綺麗な状態ですね。じゃあサイズで言うと、40ぐらいですかね。カバーオールはちょっと大きめな感じです。こちらの方でお値段が、39,800円に商品になってます。続いてサードのブランケット付きのタイプですね。こちらパッチはついてないんですが、もう外れてしまってるんですが、このついてた形跡が、この大きいパッチのステッチですねがあります。でブランケット付きで、まあ、こちら赤タブもついていて均等部位使われてます。こちらフラップ裏は裏薄ではないんですが、ボタン裏がボタンの保険が大ボタンになっているので、まあダブルXだとしても裏薄ではないっていうところですね。こちらもめちゃくちゃいい色だと思います、うん、でちょっとこちらもですね、その襟元少し擦れてるところはあるんですが、この色なんで、まあ許してあげてほしいですね。でサイズ表記で言うとだいたい42ぐらいですかね。まあ、ブランケット付きなのもあって、僕がちょっとピタッと着れるぐらいのサイズ感です。このに着れる方多いと思いますよ。こちらの方でお値段が69,800円に商品になってます。週末の方をやらせていただいているウェブスペシャル上位の方ですね、ご紹介させていただきます。まず T シャツで、こちらスターウォーズの T シャツですね。でタグがフルーツの2枚タグ、サイズ表記 XL ですね。まあ僕で大きめに着れるこんな感じです。でもワンポイントいいですね。こちらがお値段7,800円の 20% オフです。続いてウッドストックのタイダイティですね。でこちらタグはフルーツの XL 表記になってます。 XL、 このフルーツの XL なんで、まあ、僕が大きめに着れるいいサイズですね。こちら9,800円の 20% オフです。続いてこちら映画 T ですね。こちらタグの方がオニータの XL になってます。オニータなんで僕がちょうどいい感じに、気持ち大きめに着れるぐらいのサイズ感ですね。こちらの方でお値段が12,800円の 20% オフです。続いてアップルの T シャツですね。こちらタグはヘインズの2枚タグです。サイズ表記 XL ですね、うん、裏面にもプリント入ってます。こちら XL でちょっと幅があっていい感じですね。こちらの方でお値段12,800円の 20% オフです。続いてこちらも映画 T ですね。タグの方がアンビルナ XL になってます。でポケティに胸にワンポイント入ってますね。裏面は無地のタイプです。アンビルナ XL、 こちらも大きめでいいですね。こちらお値段が12,800円の 20% オフです。続いてこちらも映画 T ですね。タグの方がスプルースの L 表記になってます。 100% コットンの方ですね。でオーメンの T シャツで裏面は無地ですね。で L 表記ですが年代が古いので、僕でちょっとぴったりするサイズ感ですね。こちらの方お値段が29,800円の 20% オフです。続いてアディダスのスウェットですね。タグがこちらのタグになっていて、サイズ表記 L 表記になってます。80年代のオリンピックのやつですね。かなりインパクトあります。裏面もこちらですね。まあ、L 表記ですが作り大きいので、僕もざっくり着れるサイズ感です。こちらの方でお値段が12,800円の 20% オフです。続いてこちらタグがウールリッチのタグついてますね。でジッパーはこちらのタロンになってます。でウールのフルジップのパーカーですね。サイズ感でいうと38ぐらいだと思います。僕はちょっとピタッとするかなっていうぐらいのサイズ感だと思いますね。こちらの方で7,800円の 20% オフです。続いてリーのサイド黒、表記ありのタイプですね。ウエスト31の表記になってます。でジッパーがこちらタロンのジッパーになっていて、ピストネームがちょっと外れちゃってますね、うん、ただ色落ちめちゃめちゃいいと思います。
リーでこんないい色ってなかなか出てこないと思いますね。まあ、ダメージとは特にないんですが、裾上げがされている状態ですね。まあ、ちょっと膝部分の汚れとかも気になる方もいるかもしれないですが、まあ、この辺雰囲気として見てもらえればと思いますね。で実寸でウエスト32インチのレングス29インチになってます。こんな感じですね。こちらの方でお値段が 25,800 円の 20% オフです。続いてラストですね。こちらキャントの、ファイポケットのパンツですね。パッチはこちらちょっと割れちゃってはいるんですが、あとサスペンダーボタンがちょっと当時ですかね、ちょっとつけられちゃってます。でキャントの、まあ、特徴的なボタンですね。でこちらもボタンフライになっていて、でキャントの刻印入ってます。でサイズ感が実寸で、ウエスト28インチのレングスも28インチになってます。ウエストはちょっと細身な方っていう感じにはなりますが、また股上が深いのでレングス28インチでも結構履ける方多いと思いますね。こちらのお値段が 35,800 円の 20% オフです。